唐の大詩人李白は山に溶け込んで仙人となることを夢見た。两人对酌山花开。両人対酌すれば山花開く。一杯一杯复一杯。一杯一杯また一杯。酒を愛し家族を思い友を忍び自らを主仙と称した李白もついに本物の仙人にはなれなかった。千年の時間を超えて私は古き良き友に出会えた。世界に友あり。サントリーロイヤル。